どうも、あえちゃんです。今回なんですけれども、こちら若ドフィーとなります。ということで、めっちゃ若ドフィー強いんすよね。個人の意見なんですけれども、まあ、超フェス全キャラね、対抗できるなとあえちゃんは思っておりまして、まあ、特にこいつの強いところですが、まあ、シールドで貼っときながら、まあ、通常攻撃打ちながらのパラサイトとかでね、ガンガン攻めていくっていう感じなんですけれども、マジで本当に100にしてからね、本当に楽しいなと思います。まあ、今回は若ドフィーでね、メダルはこんな感じでね、やっていきたいなと思います。ではレッツラゴー。では1戦目ってことでやっていきたいなと思います。ということで、まあさっきもね、まあ、紹介した通りね、超フェス全キャラにマジで対抗できるなとあえちゃんは思っておりまして、まあ本当にこのシールドがめっちゃ強いですよね。本当にこのシールドがあるおかげで、まあ、もう耐久面もバッチシなんで、でこうやってね、もうスキル当てながら通常でね、やっていくのがまず楽しいですよね。でこれでプラス俺のメダルの効果でもうバリバリ回復していくんで、いや本当にありがたいメダルとなっていますね。まあ、メダルがね、ちゃんと作ってないと、まあ、耐久するのも難しかったりもするので、まあ、そこはね、メダルとかもね、耐久できるメダルを作ってね、やっていくのがおすすめかなと、あえちゃんは思っています。いや、けどね、本当に赤犬もね、減ったかもしれないんですけども、まあ、ルフィに対しても全然枯れてしまいますし、まあ、なんだかんだ言ってさ、結構きついと思われがちの、あれ、カイドウか。カイドウに対しても全然対抗できるんで、あと、レイリーが少し減ったっていうのもあるんですよね。まあ、レイリーも少し減ったおかげで、また活躍するシーンも増えてるかなと思うんですよね。まあ、リーグでちょくちょく見たりはするんですけど、前よりはやっぱりドフィー減ったんで、またやっぱりドフィー来てほしいなと思うんですけどね。まあ、ほんと見てて思いません。こうやって立ってもすぐに腫れて、で、こうやってすぐにね、自分のメダルの効果でこうやって回復できるんで、やばいでしょ、この回復量も。ほらほら、回復量、えぐいじゃん。いってやってやって。これでもう、シールドも回復してるんで、で、シールド貼りのって感じですね、ここから。はい、いいね。で、これでシールド貼っての、で、この赤犬ちゃんちょっとダウンしてますね。バグですね。あのバグ嫌だよな。タッチバグ一番やめてほしいんですよね。普通に考えて。で、ここからどうしようか。まあ、とりあえずここで溜めながら頑張りたいなって感じですかね。あそこにいる赤犬はちょっと警戒しておきたいんです。うえ、ロックオーガン!やるじゃねえか。後ろからのロックオーガンは攻撃したい。あ、外していく。これ誰だ?ジゲーじゃねえかよ。なんでだよ。ルフィ先輩かい。ほら見て。ルフィも簡単に枯れちゃうでしょ。ほら。やばくない?ほらほら。もう通常だけでこの火力よ。マジで楽しすぎるわ。でもシールドも回復してるんで、ブッパーって感じですね。もうここでずっと立ってるだけ。オッケー、6000はでかい。たったの、一発の攻撃が6000なんで。いや、楽しすぎるわ、マジで。で、残り30秒なんで、とりあえずここだけ粘っときたいなって感じなんですけれども。いやー、こっち来るね。こいこいこい、全然攻撃したる。多分無敵来る。オッケー、無敵来る前に倒していく。で、ちょっと裏がやばそうなんで、ちょっと裏の援護行こうか。あれ2人も2-1なんで、いや、俺が援護行かないと結構やばそうな予感。やべえ、3-1になっちゃうんで。やべえ、ちょっと、やべえ、あ、待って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 。ナイス、ナイス、ナイス。いや、めっちゃ、あ、待って待って。あ、これドフィー剥がせないんだよな。いや、待って、勘弁して勘弁して。うわうわ、マジでごめん。頑張ったけど、うわ、ごめん。みんな。そういう時もある。よろしてくれー。では、2戦目ってことでやっていきたいなと思います。ってことで、お味方にカイドウ2体ね、心強いっすね。で、とりあえずここはヤマトの援護行きたいんで、とりあえず C の方に向かっていきたいなっていう感じですかね。うえい、やるじゃねえか。いや、ちょっとね、一番気をつけないのは、若ドフィーだけは気をつけないといけないですよね。ジャス回されちゃうんで、そこだけうまく警戒しておきましょう。まあ、それ以外はね、通常でね、若ドフィーも簡単に倒せるんで、まあ、ジャス回されなければいいんですよ。ほら、こうやってジャス回されてもシールド貼っとけば全然大丈夫と。オーケー!いいね!気持ちいいやつですね。これ多分回避されてくるんじゃないのかな。あ、怖え!うわ、カイドウで一瞬来るかなという予想はしたんですけど、来なかったんで良かったとしましょう。で、ここでシールドハリーの、オーケー !KO していく!で、こっからどうしようか。場面としては、まあ、ここでまあカイドウがいるから、まあ、ぶっちゃけそんなにいらないっちゃいらないんだよな。下の援護行きたいけど、いやー、ちょっと待ってよ。いやー、ここは一旦、どうしようか。結構ね、こういう時場面悩みますよね。もうブーストも来るんで、ブースト来てから攻めるのもいいかなと思ったりもするんですけれども。
今悩みどころだな、俺としてはな。まあ、ここはとりあえず味方の援護するのが一番いいんでしょうね。で、ここ行ってよ、びっくりしたな。雷鳴発揮、ナイススキル。で、コビーちゃんに向かって、はい、どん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 、どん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 、オッケー、強い。で、これシールド、あ、シールドのね、ちょっとショック打ちだね。はい、ここ一旦、はい、スキルで、ブーストのおかげで瞬殺と、で、はい、コビーちゃん、コビーちゃん、ちょっと、コビーちゃん、コビーちゃんね、これ強いよね。もうそこまでだーとか言われて、もう本当に、3秒間意外と効果が長い。で、通常で、いい、いいね、ここでパラファイト。おー、びっくり。ソウルが早い。味方カイドウ2体ね。ちょっと心強いね。で、あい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 、ちょっとコビーが意外と苦戦してる俺はちょっと悲しくなってきそうだな。コビーはフェス源でもないのに工場でこの強さですかね。あい。いや、あとちょっと、あとちょっと。HP があとちょっとです。で、ここ1回の、ドーン！いいね。で、ここから残り、どうしようか、52秒あたりなんで、まあ、一旦、後ろの援護回っての、ほら見て、このパラサイト強いでしょ？で、後ろからの援護も完璧と。で、C 型も、結構こっからブースト来るんで、結構気をつけないとやばいですね。ちょっとね、とりあえず C 型守れるといいなって感じなんですけど、カイドウが いるんで、まあ、頑張ってくれればね、守れるって感じですかね。で、ここシールドドーン！あれ、どこってんの？どこ撃っとんねんって。で、ちょっと、これは守れてるからまだ大丈夫。で、裏取り注意。大丈夫。裏取りは大丈夫。で、ブースト来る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 んで、ここだけ守れてるはいい。おいいいね。で、ブーストなんで、あ、ちょっと、長いなってちょっと、オッケーオッケー、味方ナイス。ほら、もう全然、もう余裕すぎる。えい、ここで、パラサイト、オッケーえい、やばい、最後。アップね。では、ラストの試合ってことでやっていきたいなと思います。ってことで、まあ、さっきもね、まあ、見てもらえればわかる通り、もう2戦目もね、余裕でシールドを使いながらこうやって戦っていくってマジで楽しいですね。まあ、おでんちょっと嫌いだな。おでんは嫌いだな。まあ、おでんのトツカだけが嫌いなんですよね。まあ、それ以外は特に怖いものはなし、まあ、ここはね、安全運転で取っていきましょう。もうこのシールドのあるおかげで、本当に安心して取れるのがマジいいよね。で、ここで一旦パラサイト！オーケー！火力がえぐい！で、後ろからの援護、まあ、全然当たらないんですけどね。まあ、この通常攻撃がさ、あれ、強いんだけど、追尾ついてたら笑うよね。ウソップのよりさ、追尾ついてたら、マジで強いんじゃないのっていう話なんですけど、僕、追尾ついてほしかったんだよな。ただ、まっすぐ飛ぶだけだからさ、ちょっとそれが悲しいとこなんですよね。えい！あ、最悪。で、ここの赤犬軍団は、ドーンと。まあ、赤犬は全然怖くないから、マジで。本当に。で、後ろの赤いのは全然大丈夫でしょ？後ろどこ行った？無敵ね。はい、全然いい。ブーストでも一瞬で倒せるんで。ちょっと俺の盾、盾。痛いから。よし。どこっとんねん、どこっとんねん。危ねえ。ナイス回避よ、俺。いい、うまい？で、ここからナイスダブル KO 味方のみんな。オッケー。ナイス！はい、これで全部 KO していく。オッケー！ブーストにね、全員 KO して、旗も4旗取れるってことは、もちろんブーストが2回来るってことですよね。ブースト2回来ればね、もう余裕でしょっていうことで。まあ、頑張って4旗をキープしたいなって感じですね。はい、残念でした。これがシールドの強さですね。はい、ここで通常でね、ほら見て見て、うら強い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 。うらえぐえぐえぐ。うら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 って感じですね。もう楽しいわ。いや、また破壊されたところで、まあ、シールド復活してるんで、またシールドハリーの、はい、ここのシールドで、うまく活用しながら、通常で回復しながら、はい、パラサイト。ほら、もうこれやーべ。超フェスやっぱ怖くねえな。全然かかってこいやって感じですね。えい、またシールドが復活するんで、はい、シールドハリーの、無限コンボですね。はい、これはかわいそうにね、本当に、かわいそうだよね。いや普通に考えてさ、あ、ジャビーあ、ジャビーやられたー。ちょっと俺のシールドも復活するんで、もうここでスキル1で、オッケー、まあ、ブースト効果ですね。まあ、一瞬ですと。まあ、ウソップくんも勝っていく。ありがとう、味方のみんな。で、あと、ここで突っ立ってて、残り30秒守れば勝ちなんで、あそこにいるおでんなんかに取られないよね。努力はしたいところ。まあ、そろそろ盾も張っときの。まあ、ここで盾張っとけばね、いつこっちに来ても全然怖くないんで、味方マジ強い。ナイス。え、ここは上からの読みスキル。オッケー。いや、ちょっと待って待って待って。よしよし。で、ここで通常、通常、通常。はい、通常、あ、やべ、味方。あかんかん。よし倒させてくれ。オッケー、ギリギリ。で、最後に、
ドーンとバーンで最後パラサイト、はい、こんな感じでありがとうございましたってことで8000、うん、最高っていうことで、皆さんもぜひねドーフィー使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。またなー。